実生活でのワクチンの効果が発表されました。一方で2回目の接種を受けていない人が多いことが明らかになりました。アメリカでワクチン接種を完了した成人は 38.4% となりました。28日水曜日、 CDC 疾病対策センターはファイザーとモデルナのワクチンについて65歳以上で接種が完了した人の入院を 94% 予防する効果を示したと分析結果を発表しました。1回のみの接種を受けた人への効果は 64% でした。一方でワクチン接種に消極的な姿勢も見られます。24日土曜日の段階で9日間平均のワクチンの接種回数が 15.7% 減少。 ABC ニュースとワシントンポスト紙による世論調査では 24% の人がワクチン接種を受けるつもりがないと回答しています。また25日日曜日、 CDC は500万人がファイザーまたはモデルナワクチンの2回目の接種を受けていない可能性があると発表しました。予防効果を最大限得るためには2回の接種が必要だとされています。46歳のこの男性はモデルナワクチンの1回目の接種後頭痛が続き、2回目の接種を受けるのをやめたといいます。It didn't make sense at this point to get a second dose, obviously, until the symptoms resolve. ワクチン接種を促す各自治体の取り組みも見られます。ニューヨーク市では、市が運営するワクチン接種会場では、16歳以上の人は予約なしで接種を受けられるようになりました。26日月曜日、ウェストバージニア州では、16歳から35歳を対象に、ワクチン接種を受ければ100ドルの貯蓄債券を提供すると発表しました。